人生が辛いからみんなも辛いんだろうなと思って思うのね。自分がこう感じるからみんなもそう感じるんだろうな、なのね。だから私は辛いことが多いから、普通にみんなと同じように辛いのね。だからハッピーな投稿しても裏で頑張ってんだろうな、努力してるんだろうなとか、絶対見せない努力してんだろうなとかが分かるのね。だから嫉妬しないし、楽しそうにしている人を見るとそれだけ努力したんだろうなと思えちゃうのね。分かんないように。つか努力って見せるもんじゃないんで、見せるための努力とか超かっこ悪いで。だからと思うんだけど、真逆なんだよ。みんながそうしてるから私もそう思わなきゃいけないなんだ。だからハッピーそうにしてるから私もハッピーにしなきゃいけないいつもになるんだ。逆なんだよ。だからずっとハッピーでない自分おかしいのかもしれないになるんだ。